令和4年4月10日、今回の月1キャンプは初の自転車キャンプです。今回行くキャンプ場は京都府城陽市にある友愛農家キャンプ場。距離も家から50キロほどと、初自転車キャンプにはちょうど良い距離なのではないかと思います。それでは行ってきます。本日のサイトは野うさぎです。そして設営が完了いたしました。地元の商工会の人たちが毎年この時期に行っています。今日は町を流れる新川に地元の商工会のメンバー15人ほどが集まり、川の両岸およそ110メートルにわたって日本のロープを渡し、地元の家庭などから譲り受けたり、小学生が自分の手形を模様にして作ったりした鯉のぼりを一つずつロープにつなぎました。そしてロープがゆっくり引っ張られ、神戸線は環状線に向かう東行きの柳原付近にトラックが故障して止まっているため、左側の車線が規制されていて4キロの渋滞です。この他の阪神高速トイレはこちらの建物の奥になるみたいです。これが男子トイレの
ようですね。ここは電気つくのかな。で、ラインは洋式です。こんな感じです。トイレの奥にはシャワーもあるみたいですが、使う人はいるのかな。入ってみましょうか。こんな感じです。こんな感じです。はい、それではですね、今、日帰りのデイキャンプの人のお帰りの時間ですよというホタルの光がずっと30分ぐらい流れてるんですけど、そろそろ火をつけていこうと思います。今回久しぶりに作りましたペロペロキャンディーです。麻紐をほぐして串に刺してます。これに着火をして火を大きくしていこうと思います。よいしょ。こんなね、こういうカレーラをやってやるといい匂いがするんです。はい、着火成功です。ご飯を炊いていこうと思います。はい、それでは早速ですが1本目いきます。いただきます。美味しゅうございます。今日はですね、来る途中のスーパーで炭火焼き鳥もも醤油味買ってきましたんで、これを炙って食べていこうと思います。はい、それとビールのあてに卵たっぷりマカロニサラダ買ってきました。いきます。久しぶりにマカロニ食べたら美味しいですね。
はい、そろそろ焼けたのでっていうか温まったのでいただきます。うんうん。はい、もう一本焼いていきます。ではお肉も焼いていこうと思います。日頃あまり食べることのないアメリカ産の牛肉を買ってきました。どんなお味がするのでしょうか。味付けは付属のステーキスパイスを使ってみたいと思います。まだですね。ちょっと強い火が欲しいので、よいしょよいしょ、これでいきましょうか。はい、およよいしょ、はい、仕上げてきますね。
ご飯もいい感じに炊けております。では、いただきます。もうかぶりつきます。はい、あっという間に晩ご飯を食べ終わりまして、ここからは恒例のおやつタイム。本日のおやつは国産品質小池屋のフライドポテト美食の岩塩、これと札幌ゴールドスター、これでおやつタイムをしていこうと思います。コーヒーいただきます。撤収完了です。これを今から自転車に積み込んで家まで帰ります。